吉田さんこんにちは。今回ね、理研の案件が来たのは何でかっていうと、私がバイラル持ってるからなんですよね。これね、人間関係がなかったりとか、紹介ができない人とか、メディアがない人にはこういう話来ないんですよ。要するに影響力があるから優先的に来るんですよね。これ理研を広めようとしている人から見たらものすごくシンプルなんですけども、だって拡散力のある人に1人に伝えるのか、それともね、拡散力ない人1000人を1人ずつコーチするのか、どっちがいいかってことですよね。それは1人に知らせて、そこから1000人1万人に広がる方に行くに決まってるじゃないですか。で、情報を受け取った方も、あ、自分はじゃあ1000人とか1万人に影響力あるから簡単に自分の利権はクリアできるなと思ったら、それはああ聞きに行きますみたいになっちゃうんですよね。で、ここで何が言いたいかというと、この拡散力なんですけども、これは簡単ではないってことなんですよ。ただし、この拡散力を持っちゃうと向こうからいい話ばっかり来るんですよね。だから上昇圧力っていうのは、上昇気流っていうのはすごく来るんですよ。で、シンプルにね、儲かってない人っていうのは総じて拡散力ないと思うんですよ。私も拡散力ない頃は儲かってなかったです拡散力があるとしても、例えばね、自分の経営してる店に対しての、従業員に対しての拡散力ですから、例えば従業員さんが5人いたとしてね、5人の人にちょっと誰かを客さん呼べないのと、1人1人呼ぼうよみたいな感じで言っても、来るのは5人とか10人なんですよ。終わりじゃないですか。でも自分がものすごく影響力がある経営者で、取引先の方に顔が聞いたらね、やっぱ向こうの取引相手の方が、久保さんの店にちょっとね、応援に行こうよみたいな感じで5人10人連れて忘年会とか来てくれますからね。それがなかったんですよ、私は。だから繋がった経営者が、みんなね、みんなっていうか、ほとんど繋がった経営者がお客さん持ってなかったんですよ。みんな儲かってないんですよ。だからそういう人に知られても全く意味がなかったんですよね。じゃあこれはダメだなと。要するに、儲かってない経営者といくら繋がっても、その人が良ければ来る、もしくは来ないの1人増えるか1人増えないかの違いです。広がりがなかったんですよ、どう考えても。だってその人に広がりがあれば、その人の商売うまくいってるわけですからね。じゃあうまくいってる人が私と仲良くするかって言ったら、まあしないですよね。久保さん拡散力ないし、久保さんが来るのはありがたいけども、でもそれで終わりだよねっていうことであれば、なかなか声かけてもらえないんですよ。だから声かけてくれる人ってのは本当に個人的に気に入ってくれた人ね。なんかそういう人とは今でもつながりあるんですけども、でも基本的にはビジネスで簡単に稼ごうと思ったら、その集客ができないといけないですよね。自分の媒体がないといけないですよね。影響力、拡散力がないといけないですよね。じゃあそれを育てる媒体を作る力がほとんどの方ないし、それを作ろうとしてないんですよ。だから一生懸命自己アフィリエイトの案件探すんですけども、自己アフィリエイトで案件を100件見つけても、じゃあ拡散力なければ1馬力なんですよね。でいつまでたっても稼げないです。大変になるばっかりです。だって案件はいいやつからやっていくから、手間がかかって儲かんないやつ、100円とか200円のばっかり残るわけじゃないですか。いつまでたっても底がないですよね、それで。でも拡散力ついちゃうと、クレジットカードで1万円儲かるっていう、この1個だけでね、初月で100万とかいっちゃうわけですよ。私の場合80万でしたけど。だからまずは拡散力を構築するっていうところが、ほとんどの方がうまくいかないんだろうなっていうところを認識しながらビジネスやっていかなくちゃいけなくって、もし拡散力をつけないままやろうと思ったら、いきなりハイレベルな投資みたいなこと言っちゃったりとかね、暗号通貨みたいな、破滅寸前みたいな、リスクを金に変えるみたいなことをやらないといけないんで、それこそ毎日破綻のリスクがあるわけですよ。でも拡散力があるとね、基本的に潰れないですよね。知らせる力ってほとんどの人が構築しようとしないから、構築できちゃうと、その拡散力がある人にこのツールを紹介してくださいとかね、この時計をアフィリエイトしてくださいとか来るわけじゃないですか。だから今ね、私はみだりにやりませんけども、ネットワークビジネスどれやっても圧倒的な結果は出ると思うんですよ。それはもうめったにやらないからこそ思うんですけどね。あれやりすぎるとまたね、効果薄まるんですよ。なぜなら多くの人はネットワークビジネスって言っても紹介できないからなんですよ。紹介できないのにネットワークビジネスやっちゃうから損が出るって話になるんですよね。だからみんなが紹介できるとみんながね、豊かになるんですけどね。でもほとんどの人が逆に紹介できないから行き詰まっちゃうんですよね。だから簡単に稼ぐってなんかどうなんですかね。少ない人に高いものを売れるか、手頃な商品をたくさんの人に売れるかってことになっちゃいますけども、あなたはどっちって話ですよね、はい、でまあまあコツコツやるっていうのは何かっていうと、コツコツ自分の話を聞いてくれる人を集めていくってことだと思うんですよ。今回広島で、ね、参院選の補選があります。あの買収事件の後の、河合案里買収事件の後のね、構図なんですけども、自民党公明党がまたね、買収をするのかしないのか分かりませんけども、
候補出してきてるっていうのと、買収は絶対許さないみたいなね、対立候補が出してきてるのとね、ありますけどもね、うん、そんな感じでございますかね。いってらっしゃい。